奇才天才24歳まゆぴぴです。今日は前髪がすごく伸びてきたので、今ですねちょっとハマっているにじゆうのみーひちゃんみたいな前髪を目指して切っていきたいと思います。皆さんも一緒にこの動画を見ながらみーひちゃんの前髪目指していきましょう。それではスタート。前髪用のハサミを使った方がいいということなので、こちら購入してきました。なんかね、これはねソフトグリップハサミっていうやつで、こんな感じ使っていきます。最初前髪がちょっとねこう分かれてる状態だとダメみたいなので、ちょっとね濡らして乾かしてから、ドライヤーしてから切っていきたいなと思います。こちらで乾かしていきます。はい、だいたい乾いたかなと思いますけれども、整えて、こう見ると結構伸びてる、長っ。まず最初に前髪を、剪定していかないといけないんですけど、こうやってねこうだいたい分けた時にどこかなって探して、こちらとこちらはですね残さないとね死ぬのでちょっとここだけ残して、右と左均等にやらないといけないんですけど、できるかな。まあ、こんな感じでちょっと止めておきます。一旦バイバーイ。これちゃんと美容師さんの YouTube 見たからね、きっとうまくいくはず。ハサミの登場です。なんかすごいことになってるんですけど、もうちょっとあってよかったのかな。まあ いや切っていきます。集中タイム。ちょっと下手、大丈夫かな、いけてるかなちょっとこんな感じで切っていきますよ。はい、それではこのピンを取ってこちらも切っていきたいと思います。横側は長くするのがみーひちゃん前髪みたいなんで、ちょっと横は長めに頑張っていきたいと思います。もうこれで結構できてる感じするんだけど、違いますかね。ちょっとここら辺だけ微調整的な、見えますか、ここだけ微調整が必要。難しい、めちゃくちゃ難しい。皆さんはできれば美容院でやった方がいいと思いますけど、私美容院に行けずにいるので自宅で切ってます。こんな感じいけるかな。結構いい感じの気がする。どうですか、結構整ってきたような気がするんですけど、まだねこうガタガタなねところがあると思うんですよ、わかりますかね。なんで、ちょっとこのガタガタを今から修正していきます。その時にこのハサミを縦にこういう形で使っていきたいと思います。ふぉ。美容師さんみたいにね、すく感じでできるといいんやけどさ。なんせ私髪切るのが下手で、いつも美容院でやってるんですけどね。ちょっと大分でいい美容院知らなくて、誰か教えてください。このようになりました。ここからはあらかじめ温めておいたこちらのコテでちょっと髪の毛をふわっと巻いていきたいと思います。ちょっと熱を加える程度で OK。 みーひちゃんは、まあ、ちょっと横に流したりする時もあると思うんですけど、まあ、基本的にちょっと重めのパッツンみたいな、この左と右のフェザーバングって言うんですけど、このね左端右端の髪の毛だけちょっと外羽にして、あとはもう熱を通すだけで大丈夫みたい。そう、ここで、ね、そしてここをちょっと綺麗に整えたら前髪が完成しました。どうでしょうか、これでねちょっとねここをね耳かけたりとかするとどうかな、ちょっとみーひちゃんっぽくなってるといいなって感じなんですけど、どうやろう、こうね耳かけとかしてここを残すのが結構ポイントです。 Oh I just wanna make you happy and more 笑ってほしい。はい、ということでちょっとふざけたんですけれど、カズです。こんな感じでねお家で前髪を切るっていうこともなんか最近やってみてますけど、実はこのコームもセリアかダイソーで購入した100円グッズで、こうやって分けるときにはこっち側使ったりだとか、
前髪もね、こうやって毎朝これ使ってます。だからこの2点があればヘアカットできちゃうので、ぜひ皆さんもお家でヘアカットしてみてください。今回の動画は前髪チョキチョキ、目指せみひちゃんの前髪動画でした。ちょっとでも参考になったなと思ってくれた方はチャンネル登録とグッドボタンお願いします。それではまゆぴぴでした。バイバーイ。